建造物が織りなす黒部ならではのダイナミックな風景の中に入ってまいります。まもなく柳橋です。右手前方に見えてきた円筒形の建物は新柳川原発電所です。宇奈月ダムを建設するときに湖に沈んだ旧柳川原発電所の代わりに平成5年に完成しました。湖上に浮かぶお城をイメージしたんですって。どうでしょう。確かにヨーロッパのお城みたいに静かな威厳のある佇まいですね。柳橋通過いたします。柳橋駅通過いたします。次は森石です。ところで皆様、お楽しみのところ誠に恐縮でございますが、電車の窓からは絶対に顔や手は出さないでくださいませ。そして美しい自然を守るためにもゴミを捨てないでください。もちろんタバコはご遠慮くださいませ。以上、室井からのお願いでございました。はいはい、皆様ご注目。湖の向こう岸に立つ木造の建物は日帰り温泉施設栃の湯です。宇奈月ダムの完成と同時に開湯しました。宇奈月からは先ほどの湖面橋を渡っていくことができます。帰りにちょっと足を伸ばして一つ浴びられてはいかがですか。露天風呂もありますよ。お湯はもちろん宇奈月温泉と同じ泉質でございます。向こう岸のちょうど私たちの目線の高さを走るラインにお気づきですか。あれは温泉を引いているパイプです。その上流にある黒波の源泉から宇奈月までおよそ 7km にわたって直径25センチのパイプが引かれています。100度近いお湯が1分間に2000リットルも宇奈月温泉へ送られているんです。肌触りのいい宇奈月の美人の湯はあのパイプを通って山を降りてくるんですよ。